危ない。すごい毛が逆さっとる。そう。すごいね。じゃあさすがにやっぱダメだよ。スーパーサイヤ人になっとる。ダメなの、お茶しゃん。お茶み。うん。そう、本当だ。なんすっか。ごい毛が逆さっとるよね。真ん中のラインだけ。ステゴサウルスみたいになってるじゃん。ささみ、サメの中に移動しよう。お願い。
ひとみ。ひとみ。来たね。なんか届いたね。よし。じゃん。じゃん。お。お。あ。缶バッジ。おお。よし、それでは本命をごめんじゃん。おお、あ、すごいじゃん。おお。お、すごい。どう？すごいね。すごい、毛の色そっくり。かわいい。すごいね。すごいね。すごいじゃん、すすみ、これ。僕だよ。ほらほら。ほらほら。僕じゃない？おお。すごい。くるくるする。すごい、めっちゃリアルだね。うん。すごっ。お花の周りが本当にそっくり。ね。目の色も一緒。ねえ。一緒だね。いい匂いする？なになに？キュリキュリしてかわいい。る。すごい。最後気に入った？気に入ったね。リボンもお揃いだね。どいてくれて。